新潟県民歌は、日本の都道府県の一つ、新潟県が1948年に制定した県民歌である。作詞、工芸玉英、作曲、明本形成、編曲、平川秀夫。日本コロンビアから藤山一郎と前島節子の歌唱により発売された SP レコードでは、新民用新潟県民歌との表題も見られる。 同じレコードの B 面には、作詞、関根文と、作曲、江口義、編曲、平川秀夫の、越坂太が子唄、翔太郎の歌唱で収録されている。1947年に、民選の初代知事となった岡田翔平が県民歌の制定を提唱し、全国を対象に歌詞の公募を実施した。作曲は、県の依頼により、妙本形成が行い、 1948年3月28日に、新潟第一市範学校行堂で発表会が開催された。制定の意義は、文化の香り高き郷土建設のため、県民がナ踊りし得る曲とされており、いわゆる復興県民化の一つに数えられる。日本海に面したフードと八彦コさん、明光さん、佐渡島など県内の名所が歌われているのみならず一番では、民主主義、 2番では自由主義、4番では日本国憲法が掲げる理想の実現を目指す意志が歌われている点に大きな特徴がある。本局の作成には県が強く関与しているが、長らく正式な県民化としては取り扱われなかったらしく、1960年代の資料では県家を未制定として本局を事実上の県民化とする胸の注釈付きで紹介するものが見られる。 1981年には、県の PR 活動の一環として、更新局長のアレンジが行われた。制定から半世紀近くを経た2005年の県調査では、歌ったことがあるが18%に過ぎず、あることさえ知らないという回答が46%にも、上ったが、2009年開催のときめき、新潟国体開会式で演奏されたのをはじめ、 県の行事では折に触れて演奏される場合がある。ベースボールチャレンジリーグの新潟アルビレックスベースボールクラブではホームゲームの試合開始前に選手が県民化を成唱する。新潟県が主催した一般公募の入選者は福岡県かすや新宮町から応募した神戸玉栄とされているが、孔毛は生前にビルマから 当時引き上げてきたばかりで、とても作詞どころではなかったと述べており、新潟県庁職員の聞き取りに対しては実作者が別に存在することを示唆していた。孔家の没後、2020年に当事者の遺族らが新潟に一方の取材に応じ、新宮町に隣接するか谷郡小賀町出身で、孔家とは相向子の関係にあたる渋田菊久夫が応募に、際して孔家の名義を借りた。 実作者の可能性が高いことが報じられている。また、県民家と同時に募集された、越つ歌でも、同住所かつ、高下玉へ名義の人物が仮作となっていた。新潟県民家の前年に制定された愛媛県の新居浜市川作詞者の名義が、花田豊とされているが、新潟県民家と歌詞が告示していることと新居浜市立、別種動山記念図書館に所蔵された楽譜に、 記載された住所が同じ小賀町であることから渋田のペンネームである可能性が高いと見られている。実作者と目される渋田と新潟県の遅延については不明とされていたが1939年に新潟日報の前身にあたる新潟新聞が検証公募した大陸開拓の歌が梅田県名義で入選した際に同志のインタビューで幼少の一時期を 西神原郡赤塚村で過ごしたことを明かしている。また、この大陸開拓の歌の作曲者は9年後に越坂歌を作曲した江口よる氏で、同じ検証公募のもう一遍の入選作、あなたの幸を祈りますを作曲したのが後に、新潟県民歌を手掛ける妙本形成であった。渋田は、新潟県民歌制定から15年後の1963年に、 東京都町田市が行った町田市課の一般公募で花田鶴彦名義により入選しているが、同局も新潟県民歌と同じく妙本が作曲したものである。1985年に開通した新潟市、中央区の千歳大橋に設けられている踊り場には県民歌と新潟市民歌、砂浜でのレリーフが設置されている。越坂歌に関するカテゴリー。 ありがとうございます。